にちは、川崎ブレイブサンダースのユーマとトルト、ナミです。そしてカメラマンのホトです。よろしくお願いします。はい、皆さん、ついについに初めましての方がいらっしゃいますよね。はじ、い、めまして。初めまして。はい、じゃあ自己紹介お願いします。はい、新潟ルビックス BB から今年移籍してきましたノーミエトです。ノーミって呼んでください。よろしくお願いします。今日初の YouTube ということで、はい、お披露目なんですけれども、はい、本日の企画なんですけど、8月30日に皆さん何が行われるか、はい、もちろんご存知ですよね。はいはいはい、もちろんです。はい、YouTube のクリエイターオールスターズとのガチ試合行われます。今日はですね、クリエイターさんたちがどんな練習をしてるのか、はい、僕はちょっとカメラを持って潜入してきたので、はいはい、そちら映像を見てもらって、すごい、はい、スカウティングスカウティングしますか。いきました。しっかりしてるな。はい、全くバレずにいけたと思うんで、はい、映像を確認してみてください。どうも、カメラマンの誠です。そうですね、8月30日に行われる川崎ブレイブサンダース対クリエイターオールスターズ、クリエイターオールスターズの練習に潜入しに来てます。めっちゃ切ってる。おー、ちょっと、どうですか練習見た感じ。めっちゃちゃんとしてますね。めっちゃちゃんと練習してます。気になる選手とかいますか。気になる選手、やっぱサワヤンチャンネルのサワさんですかね。ああ、サワさんね、実績もありますしね。みんなすげえ、ちゃんとシュート上手いね。シュートコモドとユータさんがめちゃくちゃうまそうですよ。そう、ディフェンス練習してる。ちゃんとやってる。めっちゃちゃんとディフェンス練習してる。やってる。相当声も出て盛り上がってますけど、すごい盛り上がってる。ちゃんと練習や。どうですか、イメージはどう。イメージと結構違います。めっちゃ追い込んでる。結構ちゃんとやってるなって。うまいんだよな。ジャンプシュートうまいですね。めっちゃうまい。カチカチ。そう。おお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 。うまいよ。入れてですね。おお。マジマジシュート軽いよね。これっすね。あ、これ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 。このドリブル。このドリブル。はい。シュートうまいですよね、皆さん。うまいっす。はい、すごい。お疲れ様です。お疲れ様です。多分川崎さんはこれが我々のマックスだと思ってると思いますが、まだ我々1割も使っておりません。当日はこれの10倍すごいと思っていただけるとありがたいです。期待しててください。はい、10倍か。当日はあの川崎の配信の方で、はい、ミックスで試合するっていうのが出てるんですけど、こんなプレーやってみたいなみたいなのあります。プロならではというか、トリッキーなパスいただいて俺が点数決めたいんですよ。素敵なパスをお願いします。はじめさん、ダンクとかはどうですか。ダンクは身長足りなくて、ちょっと身長足りない、ジャンプか。ダンクはジャンプが足りなくてちょっと届かないので、ジャンプした時誰かが俺の腰持ってってやってくれるとダンクできるですかね。お疲れ様です。お疲れ様です。ちょっと思ったより削れる練習してます。いや、結構やってますね。岩島だと多分プロの選手今練習してるじゃないですか。ちゃんとやりましょうよ。よりやってます。時間で言ったらもう高校生が2時間毎日練習してるとしたら18日分ぐらいやってるんで、だいぶ仕上がってます。もう3藤井選手ぐらい入ります。ありがとうございます。お疲れ様です。お疲れ様です。ガチっぽい練習でちょっとびっくりしてるんですけど。いや、僕もびっくりします。一緒にランレン始まってから結構ニコニコしてたんで、
久しぶりで結構いいのかなっていう。いや、やっぱその楽しいというよりはもうなんか辛すぎて笑うしかないというか、こう肉体が限界を超えそうになると笑っちゃうっていうのがやっぱありますね。川崎の配信パートで混合で試合をやろうっていうのが出てるんですけど、はい、こんなプレイしてみたいとかあります？いや、なんかそのやっぱスクリーンとかかけてみたいな自分もその連携プレーに混ざれるっていうのが夢のようなプレーなので、すごいやってみたいです。すごい、はい、パスとか出せたらやばいっすね。やべえ、かわいい。いや、ほんとちょっと足つってなんか最上とかそういうのはないようにしたいですね。あとちょっとかませたらなと思ってます。何かましますか？点決めるのと、あと1回でもいいんでちょっと抜けたりしたら、いや、マジでディフェンスうまいと思うんですけど、ちょっとでもね、なんか引っ掛けられたら嬉しいですね。お疲れ様です。ありがとうございます。いい感じですね。割と期待の程度嬉しいです。いや、そうですね、やっぱ士気上げていかないとやっぱダメなんで、川崎ブレイブサンダースよりも、まあ、声に関してはこっちの方が出てるのかな。間違いない。そんな感じですね。声すげー出てたもん。こっち 650m 先でも声届くんで、多分スタジアムの外にいるファンにも僕の声届くんで、完全に多分川崎ブレイブサンダースに声が聞こえないと思います。声を振り返ってますね。もう超爆奪地味会行きだよ。あんま大したことない。大したことない。結構激しくやってますけど、ちょっとしたサークルよりはがっつりやってますね。川崎の配信パートで、はい、プロはミックスで試合をするって案が出てて、あ、そうなったらどんなプレーしたいとかありますか？ちょっとディフェンスをこう振り切って裏取って、プロの選手にいい感じのパスを出してもらってフィニッシュまでいけたら嬉しい気しますけどね。そうですね、連携させてください。連携、はい、もうボールを死ぬ気で追うんでやれたらいいなと思います。ありがとうございます。どうした、練習風景見てみて。すごいっすね。めちゃくちゃガチでしたね。みんな忙しいのすごいっすね。そうなんですよ、みんな集まって時間通りに、はい、すごいっすね。何トレまでやってましたよ。どうですか見た感じ、試合は。今練習風景しか見てないんで、はい、試合のなんか感じをずっと見てたわけじゃないんで、はい、まあ、まだ何とも言えないですけど、まあまあこれの10倍だったらちょっと危ないかもしれないですけど、じゃあ一旦ガチで当たってみないと。はい、わかんないですね。とりあえずユーマさんがボール運びにオールドプレス。ああ、オールドプレス。あとみんなディナイだけして。後半パートでは僕たちのチャンネルでレジェンド対新世代ということで、クリエイターさんと川崎ブレイブサンダースミックスで対決を行います。はい、先ほど言ってたね、そのこんな夢叶えたいっていうのを皆さんに叶えてもらえるといいなと思ってます。いいですね、楽しそうですね。はい、ちょっと今日変則的な YouTube になっちゃったんですけど、はい、初登場の野見さん、今日どうでした？はい、いや、これからいろんなことできると思うんで、すごい楽しみです。あ、前向き。はい、じゃあいろんなことさせましょう。はい、いろんなこといろんなことをさせましょう。はい、ということで8月30日クリエイターオールスターズと勝ち対戦をしますので、勝ち対戦、はい、チャンネル登録よろしくお願いします。お願いします。はい、川崎のチャンネルでもね、生配信が行われますので、はい、チャンネル登録して待ってもらえると。はい、はい、ということで今日の動画はゆうまとさとるとのみでした、とカメラマンの元でした。はい、ありがとうございました。